I view these like weird gender, things like this. I view this as what I've called before, like frame indicators. The moment that a person tells me that they don't know how many genders there are, that is the moment that I stop listening to them. Because there will be some things they get right. But the problem is that when you get something wrong on such a profoundly fundamental level, it indicates an impairment of judgment. It's kind of like, for example, like driving drunk. 99% of drunk drivers don't crash. But would you trust that? Of course not, because they're fucking drunk. You would never trust a drunk driver, even though 99% of the time they don't crash. 通勤通学中の皆様おはようございます。ブクタの世界時事ニュースの時間です。さあ本日はですね、オックスフォード大学からの話題になります。現在これね、大変ネットを賑わせておりますが、このオックスフォード大学にですね、女装した講師がいるということで、こちら大変物議を醸しているんですね。当初はこれね、さすがに AI なんじゃないかと疑われていたようなんですが、どうやら実在する人物のようなんです。これにより現在オックスフォード大学、大変な批判にさらされているようなんですが、本日は一体何が起きているのか詳しく見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな時事ニュースをお届けします。通勤通学のともにちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあ、それでは本題です。こちらね、見えておりますが、皆さんこれご覧になりましたかね。もしかしたら X でね、見かけたという方も多いかもしれません。オックスフォード大学に実在する講師。これがですね、かなり露骨な女装をしているということで、大変物議を醸しているんですね。これに関しましてはね、似たような話題、これカナダでしたが、以前このチャンネルでも取り上げています。ちょっとね、そちらも振り返りつつ、今回何が起こっているのか詳しく見ていきますね。マット・ラトリーとは誰か、オックスフォードの生化学講師による人工乳房と女装が世界的な学術論争を引き起こす。もし彼が自分の教授だったら、全ての授業をやめるだろう。マット・ラトリーはオックスフォード大学セント・ヒルダズ・カレッジの生化学講師であり、彼の授業中の外見を映した画像や動画がソーシャルメディア上で拡散したことで予想外の騒動となった。ヒゲと男性的な体格に大きな人工乳房、メイク、女性用の衣服を組み合わせたこの講師は数百万回の視聴数を集め、プロフェッショナリズム、学問の自由、そして組織としての境界をめぐる激しい世界的議論を引き起こしている。ということでね、それがね、こちらのオックスフォードで教える講師、マット・ラトリー氏なんですが、顔に関してはね、もう完全な男性なんですが、体が女性なんですね。で、彼のインタビュー動画というのがですね、X に出回りまして、大きなインパクトがあったため、当初はね、これプクタも思いましたが、AI なんじゃないかって言われていたんですね。そのぐらいのインパクトがあったというわけです。で、まずですね、これを告発したのは、こちらの X アカウントでした。このようにオックスフォードをタグ付けしまして、女性は学びの場や職場において、このような行為を我慢させられるべきではない。これは、女性のそういった写真ですね。これを壁に貼っていた時代の、現代における歪んだ類似例だ。私たちはそれをやめさせた。これもやめるべきだということで、つまりね、今回議論になっているのは何かというと、こういったものがね、セクハラなのか、それとも個人の服装の自由なのか、ここなんですね。で、このアカウントは、これというのはね、大学に女性のそういったポスターを貼ってあるのと同じだろうと。そしてこれをやめさせてください。このようにオックスフォード大学に呼びかけているというわけですね。で、ここにはですね、さらなるベースというのがありまして、先ほどもありましたが、この講師はですね、オックスフォード大学のセント・ヒルダズ・カレッジ、ここで教えてるんですよ。オックスフォードにはね、様々なカレッジがありますよね。ここのセント・ヒルダズ・カレッジで教えていると。で、このセント・ヒルダズ・カレッジが一体どういった位置づけにあるのかと言いますと、ここはですね、かつての女子大でした。で、ざっと調べたところ、だいたいね、2008年頃ということのようですが、ここに男性の受け入れを始めまして、歴史的にはね、女子大であったこのカレッジで、これはさすがに女性を侮辱しすぎなんじゃないんですか、このように言われているというわけですね。で、こちらがですね、マット・ラトリー氏のリンクドインなんですが、ここ見てください。すごいでしょ。アイコンもね、こんな感じなんですよ。そしてこちら見ていただくとわかりますが、プロナウンがね、記載されておりまして、they、them ということで、一応ですね、このマット・ラトリー氏は、性別を特定しない、このようにね、紹介されておりますので、デイと呼んでくださいと、このように言っているようですね。で、こちらにはね、5ヶ月前になりますが、マット・ラトリー氏の投稿というのがありまして、この下ですね、ここにあるんですが、みんな本当に素敵ですね。次にオックスフォードに行くときは、ぜひコーヒーでもご一緒にしてください。ということでですね、この方ね、ドクターとありますので、つまりは同僚なんですかね。
本当に素敵ですねと。そして先ほどの投稿にはこのやりとりのね、スクショが上げられているというわけですね。で、ここね、リプラン見ていきますと、いつもこういう連中を応援する哀れなハンドメイデンたちがいるんだよな。そしてね、このすぐ下もそうです。このハンドメイデンたちが彼らの AGP を助長しているんだ。この AGP というのはオートガイネフィリア、つまり男性が女装することによってそれに対し興奮を覚えることですね。それをハンドメイデンたちが助長しているということで、ここでね、これが非常に重要なワードになります。ハンメイデンとあります。こちらが本日のキーワードになります。Handmaiden。女性の使用人ということでね、こちらのハンメイデンというのは身の回りのお世話をする女性の使用人のことを指しています。で、ここから転じましてこちらですね。何か別のものを助けたり支えたりするものということで、これね、何かを支える存在、後押ししてくれる存在、このニュアンスから腰巾着とか太鼓持ち、こういった意味になるんですね。もう何でもかんでもよいしょしてくれる人、こういうことです。これをハンドメイデンと表現するわけですね。で、これはね、一つの言い回しになるんですが、ここに至るまでの思想というのはこのチャンネルでもね、これまで散々勉強してきましたね。なんでこういったね、インテリな人たちがこういうことに対してハンドメイデンになってしまうのか、ちょっとこのチャンネルをご覧になってる皆さんにはこれを明確にね、言語化して知っておいていただきたいので、これご説明しますね。こちら Virtue signaling。 特に SNS などで他人によく思われるために受け入れられそうな意見を表明し、自分はいい人だとアピールしようとする行為ということで、こちらね、Virtue signaling というのはこちらです。美徳シグナリングとこのように言いまして、これすでにね、日本語のウィキにもあるんですが、つまりはいい人アピールですね。これをすることによって、これも以前勉強しましたね、ブラウニーポイントを稼ぐ、こういった行為のことなんですよ。ブラウニーポイントというのは一つのね、そういった概念になるんですが、社会的にいいことをして社会通貨を稼ぐ、周りからポイント稼ぎをする、このポイントのことをね、ブラウニーポイントと言うんですが、これをアピールすることを美徳シグナルと言うんですよ。で、これもね、似たような言葉になるんですが、特にイギリスではね、このように言います。 Champagne socialist。 表向きは平等で公正な社会の富の再分配を支持すると言いながら、実際の行動は伴っていない裕福な人ということで、これは特にね、地位の高い人、こういった層のブラウニーポイント稼ぎ、もしくは偽善ですね、これをね、シャンパンソーシャリストというんですよ。で、これもね、こちら日本語でね、ちゃんとウィキありまして、シャンパン社会主義者ですね。そしてここにありますが、リベラルエリートの偽善ですね。これ日本でもよくあるでしょ。政治家がね、裕福な生活をしながら、自分とはね、全く違う世界に住んでる、今日食べていくのもやっとみたいな、国民の苦労について語るみたいな、つまりこれをシャンパンを飲みながらね、貧乏人について語るエリート、このように表現してるんですよね。これうまい言い回しですよね。なのでこれらの用語がね、根底では繋がっているというのがよくわかるんじゃないかなと思います。この美徳シグナルやブラウニーポイント、先ほどのシャンパンソーシャリストもそうですが、こういったのって自分の中で言語ができると、実際そういった人を見た時にすごく理解が進むので、ぜひこの機会に覚えておいてください。そしてこの流れの中でこういった人たちを持ち上げる人のことを、このリプランでね、ハンドメイデンと表現していると、こういったわけですね。そしてね、ここにはさらにわかりやすい例があります。で、このハンドメイデンさんですね、プロフィールを見てみますと、シーハー、やっぱりプロナウンがあるよということなんですよ。つまりこういった人たちがわざわざここでシーハーということによって、美徳アピールをしてブラウニーポイントを稼いでいると。こういうわけですね。でね、今回の特徴といたしましては、これね、見ていただくとわかりますが、この方ね、性転換の手術を受けているわけではないんですね。この人はですね、先ほどからね、偽物の乳房と言われておりますが、これね、Amazon とかで売ってるらしいですね。結構高いようなんですが、これね、ゴム製の乳房なんですよ。これをね、ここにつけてるだけなんですね。なので、この肌の感じとかも、やっぱ顔とは違ってね、妙な違和感を醸し出していると。そうすると皆さんね、これについては、このチャンネルでもね、かなり以前に、まだサムネイルのスタイルとかもね、全然昔の頃に扱ったの覚えてますか？これですよ、この人。全く同じでしょ？この人ね、カナダの講師なんですよ。で、実際ね、教えてるのがこちらの模様で、この格好で学生の前で授業してるんですね。これにより、親から猛反発に遭いました。なんですが、この時のね、彼の言い分というのは、この胸は本物で、自分は病気でね、こんなに大きくなってしまってるんだ。このように言ってたんですね。なんですが、この時にですね、様々なメディアに突られまして、それがこちらですね。実際はね、そんな胸なんかない。普通の男性だったということが判明するんですね。つまりそれ全部嘘だったんですよ。で、この学校はね、その後どういった措置を取ったかと言いますと、学生たちのね、こういった写真によって炎上に至ってしまったため、この学生たちにね、写真動画を撮るなというお触れを出し、もし今度やったら停学処分にするからなと脅すことになりました。この人ですね。この人。で、こちらはね、カナダの高校での話だったんですが、全く同じことがね、今回、オックスフォードで起きていると。こういったわけなんですね。でも皆さんどうですか、実際。
先ほども言いました通り、これがね、個人の服装の自由なのかセクハラなのか、どっちなのという議論なんですよ。で、これがね、先ほどこの人物が主張していた通り、本当にね、病気でこうなってしまってるんですというのであれば、それは全く話が別になるとは思いますが、わざわざ作り物をつけて、このような格好をしているというのであれば、これ、フェティシズム以外の何者でもないんじゃないんですか？福田はそう思いますけどね、ぜひね、皆さんにもご意見いただきたいですが、コメントに書いてくださいね。だってこれ、男性が自分のあそこを強調するようなパンツを履いて、しかも偽物でね、めちゃくちゃ強調して、それで学生の前で授業していたら、それセクハラじゃないんですかって話ですよ。で、これがですね、男性が女装するという文脈に乗ってくると、途端に社会正義という言葉に守られ、これはダメだよと言えない空気が形成されてしまうというね、現在オックスフォードはですね、意識の高さをここまでこじらせてしまってるというわけですね。ちなみにね、こちらでも挙げられているんですが、この方、ヒゲがね、このくらいの時はまだ普通にスーツ着てたようですね。なので、このヒゲがですね、この長さになるこの期間の間に、どうやら覚醒したようですね。で、これについてはね、様々な方が声を上げているので、ちょっと見ていきたいと思います。この問題を広く知らせるために、重苦しい内容ではありますが、重要な取り組みをしてくれてありがとうございます。大学の職員として、これが容認され、さらには称賛されている一方で、イデオロギーに対する穏やかな批判でさえ封じ込められていることに強い憤りを感じています。彼の授与を受けている若い女性たちがどんな気持ちでいるのか想像もつきません。こうした注目はジェンダーイデオロギーそのものというより、それがどれほど学術界を蝕んでいるかに多くの人の関心を向けているように思います。オックスフォードは特にひどい例ですが、この腐敗はイギリスの高等教育全体に広がっているのではないかと懸念しています。年間1万ポンドも払って子供をオックスフォード大学に通わせた結果がこれで、その講師がこれだと想像してみてほしい。冗談じゃない。個人的には彼がオックスフォードの講師であること自体に問題はないと思う。オックスフォードでは外見ではなく規定や言語的な鋭さで評価される傾向があるし、彼がここで語っている専門性についての話もなかなか興味深い。ただし指摘しておきたいのは、このようなデム的な大きな人口入房に反対する立場の人物はどれほど知的で雄弁であっても大学に雇われることはないだろうという点だ。称賛されている多様性とは性別、ジェンダーセクシャリティの自己認識に関するものであって、政治的、哲学的な多様性はほとんど存在していない。ということで、この方ね、非常に鋭いことを指摘しておりまして、この方自体はね、今回のこの件に関しては別に何も問題ないと。ただその一方で、現在のね、この大学に横行するダブルスタンダードについて指摘しているんですね。で、これ本当で、実際これね、オックスフォードで起きてるんですよ。これね、何が起こったかと言いますと、オックスフォードでね、エースノース氏という人物が15年勤務してました。で、彼はね、この大学に DI の展示物がされていたり、あと性別というのはね、二元的なものではありませんよというキャンペーンを見たりして、これに反対するようになるんですね。そうすると彼はね、大学側から懲戒処分にするぞと脅されたというんですよ。そしてね、こちらにも書かれているんですが、フリースピーチユニオンでは扱う案件の 40% 以上がジェンダー批判的な信念を持ったり表明したりすることで処罰されたり発言を封じられたりした個人に関するものだということで、ディズニーのね、ルーカスフィルムでもジーナ・カラーノの件でね、同じようなことが起きていましたが、こういったものを包括していきましょう。これはね、セクハラなんかじゃありません。個人の自由なんですよ。このように許容する一方、これと反対の考えを持つ人たちは包括されることなく排除されてしまうと、こういう現実があるということですね。はい、ということで本日はですね、オックスフォード大学で非常に露骨な女装をしながら学生たちに教える講師の姿がバズり、現在これが大きな議論になっているという話題を見てまいりました。いかがだったでしょうか。ぜひね、これに関しては皆さん先ほども言いましたが、これがありなのかなしなのか、ぜひね、教えていただければと思います。大学というとね、かなり意識が高いところだと、これでも多くの皆さんが一つの認識として持ってるんじゃないかなと思いますが、オックスフォードはね、ここまで来てるということですよ。そして先ほどの方がね、重要な指摘をしておりました。あくまでも大学側が主張する多様性や包括性というのは、こちら方面にしか働かないということです。ということで現在ね、このオックスフォード大学は、今回のこの件に関してはね、特に声明等は出しておらず、事実上これを容認しているということになっているようです。では最後にね、こちらずっとね、序盤から見えておりました記事あるんですが、ここにね、おります、ジョー・バート氏というジャーナリストの方の記事、これをご紹介しながらお別れしたいと思います。ラトリー氏がオックスフォードで指導している学部生は子供ではないが、多くは若く、初めて親元を離れて生活している。基本的なプロフェッショナリズムと敬意が求められるのは当然のことではないだろうか。同じオックスフォードの教授であるマイケル・ビックスは、ラトリー氏は特に女子学生にとって侮辱的で不快な環境を作り出している可能性が高く、
これはセクシャルハラスメントに該当し得る強い根拠があると述べている。大学は舞台でもなければフェティッシュクラブでもない。そこは学びの場であり、若者たちは他人の露出行為に付き合わされることなく学べるべき場所だ。オックスフォードの問題は風変わりな人間を引き寄せることではない。彼らに対してノーという方法を忘れてしまったことだ。残念ながら大学当局が腹をくくるまで、マット・ラトイ氏はそのプラスチックの胸を見せ続ける自由を持つことになりそうだ。